今7時40分なんですけど、もう食べるところがどこも空いてない。Hello and welcome to tonight's show。 皆さんはじめまして、貿易トラベルのユーディーです。今回ね、僕のチャンネルで初めてその旅ブログっていうのをやろうと思うんですけど、今成田空港に来てます。で、僕も今回すごい旅行するのが久しぶりで、バス来ちゃった。はい、このコロナ禍で必要な書類は何なのかとか、その一回空港でどういう手続きをするのかっていうのを僕もちょっとまだよく分かんないんですけど、まあ、このチャンネルをで そういうのを紹介していけたらなって思います。それじゃあ行ってみましょう。全然人がいない。こんな空港久しぶりです。それじゃあ今からチェックインしていきたいと思います。22時半発カタール航空、チェックインカウンターありました。今回カタール航空を使って行きます。パトローリング、巡回警戒中。お名前のタグついてないようですので、こちらご記入。あ、すいません。無事チェックインすることができました。で、今回僕が行く国なんですけど、ヨーロッパに行きます。ヨーロッパのオーストリアに行きたいと思います。で、オーストリアの必要書類なんですけど、今5月16日をもってオーストリア その必要書類、陰性証明書を PCR、 確か陰性証明書を治癒証明書、または72時間以内の PCR 検査の陰性証明書っていうのをが必要だったのどれかが必要だったんですけど、オーストリアは、全部撤廃になったので、今必要なものっていうのはございません。その国によって必要書類っていうのは違うんですけど、この外務省のこの海外安全ホームページっていうところの各国地域別情報っていうので、自分の行きたい国を選択してもらって、でこのホームページから見れば、その国によって何の書類が必要かっていうのはここで確認することができます。もうオーストリアはあったんですけど、あ、多分こんな感じのやつがあったんですけど、多分もうオーストリアは5月16日以降廃止されたんで、オーストリアだったら今まで通りの旅行の感じで行けるはずです。航空券が9万1010円でした。この時期にしたら結構高いのかな。高いよね、結構9万円で行くことができます。で、僕あの HIS に行ったんですけど、 HIS に相談して、あのどれくらいかかりますかって言ったら、 HIS も今そんな自分で予約してもそんな変わらないですと。で、別になんかそういう旅行代理店がその確保してる飛行機の席だったり、その提携してるホテルっていうのがなんかコロナで今あんまないらしいので、あのおすすめは自分で取ることらしいです。なので僕もあのエクスペリアで予約してこれ取りました。それじゃあチェックインも終わったんで、そろそろ行ってきたいと思います。今7時40分なんですけど、もう食べるところがどこも空いてない。マクドナルドかセブンイレブンしか空いてないっていう。はい、今から税関行ってきます。入れました。で、やっぱり PCR 検査っていうのはなかったり、そのままもうついて、そのまま出国の際は PCR 検査とかそういう検査なしで、そのまま飛行機に乗ることができます。おお、結構人いるな。今から飛行機乗ります。
おはようございます。今、乗り継ぎ先の、カタールドーハのハマド国際空港に到着しました。すごいよ、ハマド国際空港。だってまだ3時半なのに、このほぼ全部のお店開いてる。すごい、何時に着いても楽しめそう。そしてあれが浜戸空港といえば、すっげー、すっごいでかい。空港の中にアップルストアあるの、すごいよ。カタールすごい、マジやばいでしょ、広すぎ。今、ゲートに向かってるんですけど、見てください、めちゃくちゃ長い、めちゃくちゃ距離ある。で C の20ぐらいまで行かないといけないんですけど、まだ C の今、カタールからオーストリアに行く飛行機を待ってるんですけど、いや、カタール空港じゃないや、ハマド国際空港は、いや本当に広くて、でなんかお店もいっぱい開いてて本当にすごいんだけど、まあ強いて言うなら、トイレがなんかめちゃくちゃ汚かった。びっしょびしょ。まず飛行機の機内食もなんかすごく美味しかったし、なんかね、いっぱいマスクとかね、そういっぱいもらえた。すごい、カタール航空っていうか、カタールは本当この空港すごいなって思いました。上に行く飛行機はバス移動みたいなので、今からバスに乗ります。カタール航空、空港が広すぎてバスで10分ぐらいかかりました。で多分滑走路の下にトンネルとかあって、いやもうすごい広すぎる、もうどこまで空港かわかんないぐらい広い。無事にオーストリア国際空港に到着しました。東京から22時間かけてやっと到着することができました。でやっぱりオーストリアはコロナの審査とかもう全くなくて、もう普通のイミグレーション入国審査でそのまま入ることができました。また、次の動画から、このオーストリアの動画を撮って上げていきたいと思いますので、ぜひ僕のチャンネル登録の方よろしくお願いします。それじゃあまた次の動画で会いましょう。バイバイ。